今回午前中別件があったので、お昼からのチケットで裏タン入りました。放流が1時ぐらいなので、放流を、狩るために来てます。釣ってる場所は、今写真が出てるこの1、2、3の辺りを行ったり来たりしてます。軽いか。
今回の放流をまとめると、最初、放流箇所に少しとどまってるっていうけど、これはあんまり活性が高くなくて口を使ってこないですね。時間が経つとそうですね、少し中心側に寄って移動していくんですけど、そこから積極的にルアーを追うようになってきます。追い方も結構今回は激しくて、2回3回とアタックしてくる個体がたくさんありました。ただ、ショートバイトなので、うまく、フッキングできればかなりの超過が期待できるんじゃないかと思います。時間が経つと、少し下流側に寄るやつと流進側に移動するのがあったんですけど、今回両方枯れたとは思いますが、流進側よりもどちらかというと下流側、石があるエリアですね。あのエリアに溜まってたやつの方が、フッキングしやすかったと思います。前回、だいたい2週間前に来た時と比べると活性上がってきてるので、これからさらにいいシーズンになってくるんじゃないかと思います。